とうん。うん。うん。これで。うん。もしもし。なんかもやろうと思うんだけど。うん。早かったな。そんな十分行くだろう。うん。結局そこまで来たって言ってたね。おう。そこまで来てるんだよ。そうだな。おい、ええ日になったで。よっしゃ。よっこいしょ。早くもうちょっと覚えると思う。うん、早かったですね。やっぱ雑やけ火がええな。ああ、いや、軽く違う。おお、ええわ。欅の皮が思えるんだけど、おお。あれがまたええ気になるんだけど。
戸川にお気になる。炭になってものこのものは何で炭焼けるんじゃけ。おお、そうなんです。欅の炭っていうのは使ったことないな。でも俺はあんまり欅や炭に焼かん割れん系の割ろうと思って焼きてごらん。他のもので焼くかの。これじゃあイカイのどうにかこうにか割ってから炭にしたらええ炭ができるんか。いい炭になるで欅や。おお。小さったかな。こんにちは。大々的にやるじゃんな。そこはしのだな。ああ、熱っ。いいか、今おるとこで焼いてもらおう。いいで。ちいと雨が落ちだしたな。顔に当たりだした。まあ積み込む時ほどは我慢せにはいけんま。雨降ってもやるでしょう。なんとかね、今日やるで。やってしまわにゃ。だから降るだとカッパがあるし、カッパキーや足のもあるし。はい、いい、じゃあない。うん。えらい早く降るだと3時頃からですからね。天気わしの携帯の分じゃ1時ってなっとった。いろいろあるね。わしだってテレビのもの見たんですよね。はいはい。あれも同じのいろいろが何放送と NHK と日本海テレビとじゃ違うことがあるの。あるある。どれ本当かいってやっぱり微妙に違うけな。予報じゃけ、やっぱり。どのぐらいで食べる？焼けたかあるかな。まあぼちぼち焼けとるけどな。いや、どのぐらいの焼き加減がいいかのと。表はあれで、皮の方はぐらいでいいかの。これはまだだけどね。持ちたきつね入れつけて、一番左なのかな。それまでがもうちょっとかな。まあ当たり道もある。これだともうこれもぼちぼちええで、これは。今日おかずがあるで。これを持ってきたけ。それはバーガー。
うん。初めて見て。あれバーガーって書いてあるけど、魚肉ソーセージ同じも同じも。中になんかチーズが入ってるし。丸いんじゃないの？ちょっとね、これあれじゃの、刃物がないと切れんやつだ。こうなるで。うん。なんとかやるわ。そうやんね。これで。ナイフがあるで、包丁が。うん。切れて。これでできる。おりゃ。おりゃ。包丁でやった方が良かったの、こりゃ。やれや。うん。うわ。すっごい、これ。お、サバハええで、これ。美味しいっちゃ安い。うん。いいたこれ。おい、どれ行く？どれでもいい。取る。もう取る。じゃよっしゃ。山が鳴る。うわ。鳴るの。うん。山が鳴る。店ができんしね、多分ね。もうあれがおるけ。あれが美味しい。うん。